おはようございます、マナブ18号です。今日はですね、自称、阪神ファンの、グッディテルに、東京ドームのね、お土産を、渡しに来ました。まあ、多分ね、まだ寝てますんで、起こしてからね、お土産を渡したいと思います。鍵は 100% 開いてますんで、まずかけたことない。まあ、ドッキリが続いた時はね、まあ、彼もね、警戒して、鍵かけてましたけども、もうだいぶ開いてますんで、まあ、まず大丈夫でしょう。はい、それでは、お土産を、東京ドームのお土産を、渡しに行きたいと思います。それではね、ここはグッディテルのマンション、が丘なんでね、早速行きましょう。はい、着きました。虫かごありますよ。なんで？バイトやからこれでいいかな。人気もんやから、人気もんなれるから、これ人気もんなれない。優勝してんからさ、堂々と言ったんやん。これで大阪やから、大阪、これを巻いてで、なんか大阪のシンボル、お前自転車オレンジ色やないか。お前自転車オレンジ、お前どういう、これ皆さん、これ自転車オレンジ色っすよ。これほんまにこれ確信犯、もう巨人ファン決定。これしかない、これしかないことならない。バイトバイト、大阪のシンボルだよ。なんか嫌かな。あ、いやいやいや、いけいけいけ、バイト。どこ行くねん今から。風邸行くやもん。嘘つけ、お前福岡行く気やろ。これで行かへんわ。福岡応援しに行くやろ。裏切りも出ていけ、巨人ファン、巨人ファン出ていけ、巨人ファン遅刻すんなよ、福岡まで遅刻すんなよ。